はい、どうも、はじまきよしろうです。まあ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 、ツイッター情報でね、新しい限界突破が出てるんですよ。うん、新しい限界突破が来るよーみたいな感じで。はい。わー、すごい。髪の毛ちょっとやってますね。まあ、新しい限界突破が来るよってことなんですけど、で、あ、その限界突破内容が多分ね、必殺技強化だと思うんですよね、それが。うん。だからその必殺技短縮のいつものマークの下のなんかキュインってやつが、ふーんみたいな感じの台風だったりするんですね。なんじゃないかなと、俺必殺技強化、とうとう。いや、思ったけど、あ、必殺技強化なんてねえわ。ごめんなさい、ちょっと、コラ吹いた今。嘘です。いや、多分嘘です。だって、石板だもん。石板じゃない。あ、ほんとごめんなさい、マジで。今、嘘ついちゃいました。俺の予測、バカ外れたし。あ、石板だから、ジャッシュさんのを見ればいいんですけど。なんだろうな、これ。必殺短縮もしかして。なんだろう。ごめん、なんだろうな、これ。この人フォローしてる。オープトゥシーアカデミー。必殺技なのはわかるけど、それをキュインキュインキュインってなってるんでしょ。必殺巻き戻し体制じゃないのそれって。多分そうでしょ、必殺巻き戻し体制みたいな。あとごめんなさいね、限界突破。俺早くさ、俺戦国使いじゃないけど、戦国の必殺技みんな強化した方がいいと思わない？あれはマジで弱すぎでしょ。でも多分ね、自身の攻撃力は 1.5 倍で、コスト、30未満、まあ、29以下の1ミの攻撃力2倍くらいしなきゃダメでしょって俺は思った。だって海外の決戦レイリー、まあ若レイリーは一旦の間1ミの攻撃力 1.75 倍ですよ。フェスゲンにやったらもう1個超えなきゃいけないわけだと思うんで、まあ2倍が妥当だと思いますね。はい。1ミの攻撃力2倍は強すぎますからね。それは場が強いから。だったら、1ミの攻撃力を、1ミの攻撃力を 1.5 倍、コストが29以下の1ミの攻撃力をさらに 1.5 倍するみたいな。2.25、あ、それいいな。それすればいいと思います。そしたらみんな戦国パ使うと思うし、でスロット変換
だから一味の攻撃力はだからその船長の両戦国は火力はかかんないんだけどみたいな。でも1ターン内で1ミリの攻撃を 1.5 倍にし、コスト29以下のキャラの攻撃力をさらに 1.5 倍する。これいいね。うん。だ戦国上2人はエンハンスがかからないよ、みたいな感じ。それにしたらどうって俺思うけどね。俺はそう思いますよ。やっぱりその、戦長エンハンスで、やっぱり1ミリの攻撃力エンハンスほど強いものないんですよ。意外にそのスロット影響って意外にみんな持ってるんですよね。え、でも俺それくらいしないと使わないしな、戦国。でも配布キャラだからそんな強くしちゃダメだけど、まずコストさ29以下のキャラの攻撃力って低いでしょ。あ、でもハック1324か。じゃあ攻撃力順にするわ。アーロンとかスクワードは限界突破でめっちゃ強くなってるけどね。だから多分もっと優遇してほしいけどね、限界突破組をね。あ、違う違う、コスト29以下組をね。でもコスト30にしたら一気に強くなるからな、それは。強すぎるからコスト30にしたらやっぱ。でも29って意外に妥当だけどね。もしくは1ミリの攻撃、1ミリの1ターンの間の攻撃力を 1.5 倍にし、コスト29以下のキャラのスロット影響、属性相性、ダメージ量を 1.5 倍にするみたいな、ごちゃごちゃエンハンスみたいな。それ面白くない？それめっちゃ強くない？あ、じゃあ属性相性はな、スロット影響とダメージ力強化を 1.5 倍にするみたいな、かっこよくね、それ。それいいな。でも単純に運営はもうケチだから。でもな、ケチっちゃダメだと思うんだよな。それで超進化でうおーつえーってもうファンがうなるくらい強いやつじゃないとダメだと思うんだよね。まあ、戦国確かに強いよ。戦国か、戦国ってなんやねん、それどんなイントネーションだよ。あ、すいませんね、関西弁出ちゃって。もう言いたいからしょうがないじゃん。それでなんか関東人はなんか関西弁の使うなみたいな感じ言われたらムカつくよな。なんか、いや、表現の自由だしって言論の自由だしみたいな。まあムカつくのはわかるけど、関西弁はあんたらのもんじゃないぞとね。関西弁は関西のものだからな、関西人のものじゃないから。っていうね、もうスケールがでかくなっちゃいました。戦国、F7 で超進化戦国よいしょ。てっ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 てドゥンドゥン、あ、でもパズドラと違って優しいところってあれだよね。超進化とかして必殺技のスキルレベルが下がらないことだよね。でも今は多分戻ってるらしいけど、昔下がったじゃん。あれでね、もううわーって言ってるリスナー、まあ、使用してる人がいっぱいいたからね。仏の戦国自体の体力強化しないんだ。弱っ。ああ、でもな、冒険開始で必殺2ターン短縮強いな。ベーベッベッベーベッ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 
運命飛ばしたルルルルルルル何もかもがすべてでででで川あてふくのならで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 ダンツドンドンデツデデン裏切りの城から。いや思ったんだけどみんなさ、いや仏の戦国って完全にさあれじゃない、あの20周年ゾロの介護官じゃない。いやだって地属性でしょ、戦長効果 3.25 でしょ、で3倍 3.25 でしょ、あっち 2.5 でしょ、でそれも体力強化 1.3 倍でしょ。え？なんでガチャゲンに負けんだよって思わないみんな。いや最低限そのスゴフェスの中で一番弱くあってもガチャゲンとかさ、その他決戦キャラとかに負けるのはやめてほしいよね。まあ用途とかじゃしょうがないけども、使い道によっては強いみたいな、それダメじゃない？だってめっちゃゾロボコボコ出るんでしょ、出てたでしょ、やろうと思えば。それに負けるってダメやん、上進化してたよ。いやむちゃくちゃだよな。でもな、運営のクソなところってやっぱ配布キャラは絶対強くさせる気ないんだよね。って言いながらめっちゃルッチ強かったけどね。え、ルッチ強くない？普通に強くするやつは強くするんだよな。あと配布キャラで強いの、あエースだ、エース結構強いでしょ。やっぱ戦長エンハンス2倍は結構強いよね、あれは。だって両エンハンスで2ターンエンハンス、2ターン2倍エンハンスでしょ、簡単に言えば、うん、で、マーガレット3ターン 1.75 倍でしょ。でも、オーガーはスロット影響もあるからね。あ、違う、スロット影響 1.75 倍で上段2人だけど、キザル持ってるんだったら絶対マーガレットの方がいいし。あと、グラディウスとかいっぱいいるもんね。でも、射撃パめっちゃ強くない？射撃パとダトツパがすごいエンハンス揃ってきてよね。遅延時エンハンスとか防御力ダウン時エンハンスとかさ。でもダトスパが今んとこ最強でしょ、エンハンスの総火力においては。強すぎだよなダトスパな。キット2倍、ロー 2.25 倍、属性相性 1.75 倍、ダメージ量強化 1.75 倍、あとあれだ、あれがあるな、そのチェイン係数 2.75 倍固定って。ダトツパで、次野心が来るんでしょ、めっちゃ強いのが。ドフィーとドフラミンゴファミリーの、なんか昔出したやつらのもっと強いやつらが出るんでしょ、ワクワクだよな。まあ、俺ガチャ引かないけど性能を見て、うわ、惚れ惚れするわ。っていうようないい性能が出てくる。で、ガチャ引けなくても、その性能を見るだけで嬉しいよね。うわ、強ってなって、いやーってもう笑みがこぼれちゃうような、ほんとそういう。いや、戦長効果とかもガチャゲンのくせに強えみたいな感じにしてほしいよね。うん。そのディアマンテとかも 2.75 倍で体力も 1.3 倍みたいな。バカ強くしてほしいわ。ガチャゲンの戦長効果ももうほんと4年なくっていうか、4年なくっていうのはなんかちょっと日本語、むちゃくちゃな日本語だけど、いやーでも、ね、戦員必殺技も戦員効果も戦長効果もで、ドフラミンゴめっちゃ強いんでしょ？下手したらあれでしょ、タイプエンハンスじゃなくてキャラエンハンスに変わるらしいでしょ。だから仏の戦国のエンハンスがあったように、うん、だから多分ねコストがね、変なみんなコストになるね。コスト全員31みたいな、35のコストみたいな、35とみたいな、なコストになるんじゃない、もしくは40コスト、ガチャゲンで全員一律40。あ、違うな、35とかも、35とか37とかいうね、ドフラミンゴのコストって。あと、ジェルマダブル6を今度また違うので一式作って、全員のコスト一律66にしてほしいよね。それか、全員足して66にするか。低すぎだよ、そんな。でもね、でも思ったけど、ジャッジってさ、キャラ2体目作れなくない？
トレクル雑談だけど、ジャッジってあれ以上も以下もないよね。でもすごい強いよな、ジャッジな、あれ。強いジャッジ。でもキャベツも強いけどな。うん。キャベツ強いよ。結んでよ、唇エルピス。そう、そのね、キャベツパ超強い。ちょっと今計算してる、頭の中で。ああ、そっか。いや、その超高速周回できるんだよ、野心派になると。すごくないって話っていうね。いや、そのキャベツパーを使うと、カラサカサゾロの 1.5倍エンハンスだけであいつ倒せた。あのミホーク強い。多分超高速周回やろうと思えばできる。だいたい7ターン溜まるから、必殺短縮2ターンしていけば余裕で、あれだよね。あ、ヒッタンな、つけてないんだよな俺、バカだから。あと新野心船出るかな。野心タイプの船一つしかないもんね。だから超強いの出んのかな、鳥かごみたいな。どんなむちゃくちゃな船が出てくれるのかなって思ってます。楽しみにしてます。お、必殺短縮ついてた。え、必殺短縮他についてないもんな。まずけりゃ吐くぜ、まずけりゃ吐くぜ、遠慮なく吐くぜ、まずけりゃ吐くぜ、まずけりゃ吐くぜ、ストレートでぶちまける。むちゃくちゃな歌だな。 3, 2, 1, go。 まずけりゃ吐くぜ、まずけりゃ吐くぜ、ストレートにぶちまける。ちょっとあれやるわ、決戦ベラミを攻略してみるわ。あのキャベツパで多分余裕だよ。あ、ほんとな、この人お世話になってますいつも。スタミナ2倍でいこうかな。どうしよう、スタミナ2倍でいって負けたら嫌だな。俺そんなここやる気ないから、誰見てないから。いや、2倍じゃない方にしよう。まず勝てるか分かんないしね、うん、もうキャベツバカ強いと思うけどね俺は。だって耐久パじゃん普通に。
クリアできた。まあそらなって思った。でも結構楽しいな、このパーティー。そんな火力高くなかった。そんな火力高くなかった。そこまで。そこまででした。ロー、ロロロロロロー。まずけりゃ吐くぜ。まずけりゃ吐くぜ。でもさ、これ相手が地属性になっちゃうと全員野心タイプの心属性で変身しなきゃいけないんで、変性しなきゃいけないんだよね。それが大変で、まあ、全員じゃなくてもいいけど、でもさってなってくるんじゃん。そのまんべんなく最大倍率を相手に与えた場合は大変だなって思いました。ということで、違いだ、シャッシャッシャイ。